はい、こんにちは、つりきしです。目の前にも映っているメタル丸なんですが、これ通常ね、ボトムを取ってから、使っていくのがセオリーということなんですけどね、これを使って、ボトムをテイクしているときに表層で、青物がボフったとき、ポッパーとかですね、フローティングミノーと同じような形で、ナブラ打ちというかですね、ピンポイントで、表層を狙って取れることができるのかどうかというですね、検証動画が偶然撮れましたので、ご紹介したいと思います。ありますかね、ゼスタのランウェイなんですけど、ディアグリップ周り、全部作り直しました。ちょっと先重りがあったん でこれあとグリップね、セパレートだったんで、そのグリップとブランクスの継ぎ目の、アクセサリーデックリングのメタルのところが脇に当たって痛かったんで、全部ストレートグリップにしました。非常に使いやすいですね。バランスバッチリですね。これちょっと改造とかカスタム動画を上げたいと思ったんですけど、昔ガマイソのメタルキャストで大幅に、グリップ周りリールシートも含めて、カスタムしている動画ありましたんで、そちらの方をちょっとご視聴者の方がですね、興味ありましたら、参考にしていただきたいなと思います。簡単です。2、3時間でできます。材料さえあれば。おベイト逃げてるな。来たか、あってきたか。あ、なるほど。対岸のワンドの反対が、トレオンが立ってますね。青物が多分平まさかサーモンが回ってきたんでしょうね。結構盛大に。どうしようかな。湯水の飛距離出ないんだよ。待ちます。メタルマのままで待ちます。手前に来たら多分ナブラ打ちできるんで。鳥山立ってるのはこっからだと 300m ぐらい先ですね。移動してますね、左側に。うわうわ、見てこのマイクロベイト。うわすごい、これをかけてんだな。このロッドグリップ周りをカスタムして、ちょっとロッドの一番後ろの部分、バットキャップのところのブランクスの中にバレットシンカー、タングステンのバレットシンカーの、28g を埋め込んでます。で重量ちょっと増えちゃって250から 260g になったのかな。もともと 215g だったのが 45g から 55g ぐらい増えてるんですけど、逆に重心が手元の方に来たんで、手元って後ろの方に来たんで、先重りがかなり解消されてます。最高の使いやすいロッドになりましたね。で私の好きなこのバットとベリーの張りのあるロッドな、まあ、しかしながら先の方はちょっと入るっていうね、ヒップがちょっと入るんで当たりは取りやすいというショアスローに最適なロッドになりました。ただ市販されているショアスロー専用モデルだと、あれだいたいキャストウェイト60マックスなんですけど、これ80まで背負えるんで、強めのショアスローに使えるロッドっていう形になりますね。おっ、あっち表層がわちゃついてますね。マイクロベイトはすごい、あ、逃げてるな。多分あ、ヒラマサじゃなくて多分サーモン。もんがちっちゃいな。でも下にヒラマサがいることが往々にしてありますんで、その場合はレンジを一旦下げる2メーターぐらい、表層で割っちゃってる場合は2メーターぐらいレンジ入れて引くとガツンと効くことが今もあります。通常皆様もですね、ロッドを買われる時とかはあとのリセールバリューね、使わなくなった時の、中古として転売する、ことを考えていらっしゃる方もですね、いらっしゃると思います。
ただ私の場合ね、それをしなくていつもまあ第一線を退いた後は胴体保存、ボスモールという形で、保管してますので、将来他のロッドのねカスタムに使うこともあるかもしれませんので、ね、素材として、ですから転売とかリセールを考えない、性格です。ということでロッドを買ってちょっと違和感があった場合は、自分の体に、ちゃんとフィットするように、カスタムすることに全く躊躇がありません。このロッドもそうですね。他のロッドも全てそうです。細かく、なるべくこれ改造してるじゃねえかってわからないぐらいの、フィニッシュで、最新の注意を持ってカスタムするようにしています。ちょっと場所移動しようかな。かなり潮位が下がってきて潮が引いてきて浅くなったんで、フルキャストして8メーターですね。ここねちょっと浅すぎる。はい、若干場所移動。取りました。よいしょ。
はい、ヒラマサ取れましたね。またこれ同じぐらいですね。60ぐらいのサイズですね。はい、メタルマの28で表層にもわっと波があったんで、波のもわっとしたところの5メートル先に投げてトゥッチしたら来ました。62です。幸先いいですね。はい、じゃあリリースします。まあ、釣りして20分ぐらいで1匹来ましたね。はい、どうもありがとう。ナイスファイトでした。はい、サンキュー。ちょっと大丈夫かな。はい、元気に帰ってきました。サンキュー。